どうも大之助です。突然ですけど皆さんってお化け信じますか？大之助は信じないタイプなんですけど、ホラー系のコンテンツ大好きなんですよね。例えば本当にあった怖い話とか、呪いのビデオとか、他にもなんかゾンビとか、お化け系の映画だったりとか、他にもなんか YouTube で怖い系の話とかなんかよくしてたりするじゃないですか。とか怖い系の2ちゃんのまとめみたいなやつとかも結構大之助学生時代の頃とか見てましたね。とか自分の母親と僕の兄も結構怖い系が好きで、お盆とか正月とか家に帰ったら、その家族3人で呪いのビデオ系とかを見て、これ本物かな、これ偽物かなとか、この話よくできてるよねみたいな風になんか議論するというか、ここお化けいたよみたいな風に、コミュニケーションツールとしてそういうホラー系のやつを大之助の家で使ってるんですよね。うちの親父は怖いもの大嫌いだから一切そういうのには関わらないんですけど、で普段科学系の話とかも大之助話してるっていうのもあって、正直お化けは信じてないんですけど、その一方でお化けいたら怖いなっていう風に思って、そういう怖い話とか見たら夜洗面台のところとかで鏡見ずに手洗ったりとか、トイレ行った後鏡見ずに手洗ったりとかするんですよね。とか日頃過ごしている家でも夜になったらなんか怖いなっていう風に思っちゃったりするんですよね。でお化けはいるはずないっていうことを証明するためにっていう好奇心もあって、そういう怖い系も見るんですけど、なんで僕たち人間がそういうお化けいるのっていう風に思うのかというと、生存本能から来てるんですよね。暗闇だと僕たち人間の体とか脳みそって狩猟採集をして100万年ぐらい前から全然変わってないんですよね。で、暗闇を見ると、というか暗闇を想像するだけで僕たちの創造性とかクリエイティビティって上がるんですよ。これなんでかっていうと、暗闇で何があるのかわからない、要するに自分の知らない危険がいるかもしれない、この暗闇の中に実は猛獣が潜んでるかもしれない、だから慎重に行動しようっていう風に思って、慎重に行動してきた人たちの生き残りが僕たちなんですよね。生き残りの子孫が僕たちなんですよね。だから暗いところとか何があるのかわからないものに対しては僕たちは非常に強い恐怖心を覚えるように抱くように進化してきたんですよね。だから暗闇とかがあると何かわからない得体の知れないものがあるのかもしれないっていう思いが増幅されて、お化けというものを僕たちは作り出しているに過ぎないんですよね。で本当にお化けがいるんだったら、もっと大々的に科学的に証明されるじゃないですか。とか、そういうお化けの力とか利用してなんか物を動かしたりとか、相手に怨念をかける、呪詛をかけることができるみたいなことが本当にできるんだったら、なんというか、自分の嫌なやつとか暗殺し放題ですよね。とか、マジックだったりとか、なんかもっとその本当にお化けがいることを証明できるなら、その力を使って、なんか、金儲けとかなんかいろんなことに使える人たちがもっといるんじゃないのかって話じゃないですか。で、昔、水曜日のダウンタウンとかで、自称霊能力者を名乗る人たちを、たくさん呼んで、事故物件に、招待するんですよね。で、その事故物件でどんな事故があったのかっていうのを当ててもらうみたいな、クソみたいな企画をして、霊能力者たち全員めちゃめちゃ外しまくってて、すごいいたたまれない空気になって、やっぱ番組のスタッフ性格悪いよねっていう企画があったんですけど、そんな風に結局その自称、霊能力者とか自称占い師を名乗っている人たちが結局他者からその自分は霊能力がありますっていうのを客観的に証明することができないから、言ったもん勝ちで金を儲けるために自分は霊能師ですよ、霊媒師ですよっていう風に名乗る人たちがめちゃくちゃ増えているっていうのが現状なんですよね。皆さんご存知の通りっていうのもあって、お化けって信頼性がないよねっていう風に大之助自身は思ってるんですよね。その一方で夜になると鏡の前とか見るの怖いなっていう風に思っちゃったりはするんですけど、もちろんお化け本当にいるよっていう風に思う方々は僕皆さんの考えを否定したいわけでもないし、そもそもホラー好きという点で言えばそこは皆さんと同じなので、それは別にそれぞれが人それぞれ自分の好きなものを信じればいいんじゃないのかなっていうふうに思うんですけど、一個余談で、ホラーとか怖い映画とかって、自ら、体験しに行くと、むしろメンタルが鍛えられるっていうことが科学的に明らかになってるんですよね。これなんでかっていうと、僕たちは、いきなり準備してない状態で怖い目に遭うと、すごいトラウマになっちゃうじゃないですか。なんの前触れもなく、急に同級生に殴られていじめられたりしたら、一生心の傷になっちゃうけど、これ、ホラー映画を見て、これからお化けが出てくるぞ、うわ出てきたっていう風に思ったら、肌から見たらホラー映画なんだからそれはお化け出てくるだろ、何言ってんだっていう風に思うかもしれないんですけど、自分が準備している状態で恐怖体験をするっていうことは、自分の、心の準備ができているから、そのストレスに対抗する力ができているんですよね。だから僕たち のメンタルとか脳みそとかっていうのを鍛えることができるんですよ。で、僕たちが悪夢見るっていうのも同じようなメカニズムなんですよね。悪夢見ている時って実際に僕たちの体に痛みが走っているのと同じぐらいのストレスを脳に受けているらしいんですけど、悪夢なんで見るのっていうと、僕たちの脳が日常生活で普段起きている時にストレスを受けた時に、そのストレスにちょっとでも対抗するために寝ている間に予行演習をしているらしいんですよ。だから
悪夢って僕たちが実は生きていくために必要なんですよねって話とかもあるんですよね。なんか人間の体って不思議なもんですよねっていう風に、まあ、実はお化けとか幽霊とかも本当にいるかわからないし不可思議な存在だけど、僕たち人間の脳も実は不可思議な存在なんだよということなんですよね。まあということで大之助自身は結局何が痛かったのかっていう話なんですけど、大之助はお化けは信じないけど、そのホラー系のコンテンツ好きだし、家族で、コミュニケーションツールとして使ってるっていう、まあ、珍しい家族だなっていうふうに思ったっていうことと、あと、もう一個言い忘れてたのが、まあ、僕も兄も母も、怖い系の話とか好きなんですけど、その中でも、僕の兄は、なんか妖怪とか、なんだろう、人間が悪さして、封印されている祠の中の、お札を剥いだりして、そのたたりが生じてしまうみたいな、自業自得系の妖怪系の話が僕の兄は好きで、僕の母親っていうのは、まあ、ゴリゴリの幽霊系が大好きで、お化けトンネルみたいな、そういう話とかが好きで、で、大之助は、どっちかっていうと、なんか、ストーカーだったりとか、殺人犯だったりとか、なんだろう、強盗事件だったりとか、他にも薬物中毒になって、屋上から飛び降りてしまった女の子みたいな風な、なんか、現実であるような、怖い系の話が、どちらかというと好きっていう、なんだろう、同じホラー系の中でも、コンテンツが千差万別っていう、なんだろう、まあ、十人十色っていう、まあ、なんだろう、人それぞれ好みが違って面白いなって、家族でも好みが違って面白いなっていう、ふうに最近感じたという話でした。ということで今回は以上。